十勝の美味しいものを求めてチャイ編集部が行くお出かけスイーツ部、6月号は大樹町にある和風イタリアンちょっと。いらっしゃいませ。大樹町の中心街近く、国道236号線沿いの少し西側に佇むイタリアンのお店で、札幌のホテルレストランで料理長を務めた芦沢俊一さんと広尾町出身の妻美穂さんが2017年にオープンしました。パフェ好きという美穂さんが自身の理想を追い求めてメニュー化したこだわりのパフェは10種類が揃っています。私の理想のパフェっていうのがなかなかなくって、で理想のパフェっていうのがまずアイスが美味しい、生クリームもちゃんとある、してフルーツがたくさんっていう、これができるのってなかなかコスト的にも難しいんですけど、でもここの町でお店を開いて、お隣に工藤公園さんがあって美味しい、ね、お野菜もあるし果物もいっぱいだし、安いんですとっても。なので町の人たちにその私の理想のパフェを食べていただこうと思って、でフルーツふんだんの美味しいパフェを作ろうかなと思って作りました、はい、キャラメルプリンパフェ、当店オープンの時からずっと作ってるパフェなんですけど、プリンは、当店で手作りして作っています、蒸し焼きプリンなんですけど、お砂糖は和三蜜糖を使ってちょっと柔らかい優しい味にしています。で焼きたてをなるべく出せるようにこまこまと焼いてお出しするようにしています。ツナタデココはとってもパフェにしたらバランスがよくって、歯ごたえ食感と、あと優しいほんのりした甘みと、最後にパフェの一番最後にナタデココが出てくるように作ってるんですけど、最後さっぱりと終われるように、まったりとじゃなくてさっぱりと終われるようにナタデココがちょうどよくって、ずっとナタデココを使っています。同じ大樹町にあるハンダファームのヨーグルトの美味しさを伝えようと作ったハンダファームさんのヨーグルトを使ったいちごパフェは5月20日からの限定メニューで味わえます。大樹町のコーヒー工場さんの自家焙煎の豆を使用しておりまして、牛乳も濃くて美味しいものを使用しています。ラテアートちょっとまだ練習中なんですけど、これからもっと練習して上手になっていけたらなと思っています。ミルクコーヒー系がおすすめなんですけど、黒蜜だとかキャラメル、いちごミルクコーヒーなんかもありまして、パフェとセットでもお食事とセットでも、ランチは160円でお出しすることができます。一望してもらったら分かると思うんですけど、サッカーコートがこれからどんどん芝生も青くなってきて、すごく見晴らしが良くて、して山が向こうに日高山脈が並んでるんですけど、そこに夕日が沈むんです。すごい綺麗な夕日がそこに落ちるので、それもすごくいいですね。当店のそもそものコンセプトが子供からお年寄りまで気軽にっていうところがコンセプトなので、町の人にも地方の方にも気軽に来ていただきたいなと思って、簡単に立ち寄れる場所でありたいなって思っています。そのためにやっぱり子供からお年寄りまで美味しく食べていただけるお料理のメニューだとかパフェも考えていけたらいいなと思います、はい、店内からはサッカーコートや日高山脈のパノラマが広がり、ホッとできる場所でありたいと話す太陽のように明るい美穂さんとの会話も魅力の一つ。美味しいスイーツとともにゆったりと流れる時間を楽しんでみてはいかがですか。